皆さん木曜日って結構疲れが出てくるんじゃないでしょうか。今日も新企画をご用意しましたので、はい、癒されてもらいたいと思います、うん、新企画みんなのまんまはちょっぴり癒してあげます。あ、出たマーミー節が出ましたね。いいですね。ちょっぴりございますね、はい、さあ今日はですね、毎日番組が募集しております、うん、モンモンメッセージのコーナーに寄せられた視聴者さんからの悩みに対して、はい、我々も、うん、一緒になってぶっちゃけトークをしようというコーナーでございます。行きましょう、うん、でそして最後に、はい、モンモンを吹き飛ばすような癒しのアドバイスが届けられたらいいなと思っております。いいなという願いを込めてるんです、うん、いいな、はい、解決しますとかではないですからね。僕たちはもうただね、モンモンを受けて吸収して、はい、吸収して週末にユタ行きますからね。僕たちがなんで神頼みなのか、ね、受け頼みなの、ま、聞いてもらう、ね、誰かに聞いてもらう、沖縄らしいね。さあ、早速ですね、はい、最初のモンモンメッセージを紹介したいと思います。いただいたメッセージがこちらです。いちごコッペパンさんからいただきました。はい、ありがとうございます。メールで今度の丸日空いてるとか、今日の夜暇とか要件を先に教えてくれず、いきなり予定だけを聞いてくる人にモンモンします。皆さんどうやって返事してますか。はあ、これはちょっと何とまあ見てるの、私これやるタイプなんですよ。やるタイプ、うん、やるタイプ。これは嫌われてるかもしれない。もしかしたらこれはこれ卑怯ですよね。これはちょっと、違う違う、うん、インチキインチキですよ。インチキインチキメール、これインチキメール、うん、モンモンメールじゃなく私あの何々の曜日空いてるとか、うん、今度いつ予定空いてるって聞いて、うんうん、何曜日かあの聞いて予備日も含めて、うんうんうん、で会った時にあの例えば3000円とか集めて、うん、私と2人だったら6000円で、うん、私が決めたコースを一緒に回って、このお金がどれぐらい使えるかみたいなやるのが好きで、それは楽しそう。それはいいかもしれないね。女子旅でも空いてる、この月の中でどれぐらい何日空いてるだったらいいかもしれない、うんうんうん、今日の夜空いてるって言って、うん、空いてるって返して誘われたらもう断れないっていうね。そう、断る余地がない。そうなんですよね。逃げ道が逃げたいの。これの返しどんなって返してます。いや、私は必殺の技があって、うん、聞きたい。僕も必殺あるんですよ。あ、じゃあ言いますね。私から2個あるんだ。2個あるんだよ、コペパンさん。時間によるなって言います。時間によるな、はい、何時、何があるってちょっと探りを入れて聞いてみます。あ、でも俺は今から子供の塾があるんだけど、もしかしたらないかもしれない。ああ、同じ 50-50 で返すっていう。なるほど、行けたら行くね。行けたら行くね。もう行かないんですよ。行かない。大体か。行きたくなったら行ける。それぞれ技がある。あ、なった。音が聞こえました。はい、いろんなね意見があるんですが、皆さんはどう感じましたでしょうか。うん、それではですね、絶賛モンモン中のいちごコッペパンさん、はい、少しでも癒してあげたいので、はい、うん、私たちが普段やっているおすすめ癒しをご紹介したいと思います。はい、はい、まずはサーネーさんから。はい、そうですね、僕はあの美味しいものを食べて乗り越えるという方法がちょっとお金は使うんですけど、特にですね、あのエアコンのしっかり効いた居酒屋に入って、うずらベーコンの串と、そして白子をポン酢で行って、で、しめじベーコン、まあ、全部塩ですね。あ、全部塩で行って、しょっぱいのから行くんだ。はい、行って、まあ、ハイボールで行くっていう。クイッとね、クイッと、もうもう全部飲み込んじゃうんだね。もう全部飲み込んじゃう。もう最初から、こう最初からですよ。最初から。ホームチャンプルーとか行かないですよ。頼むに行かないんだ。ちっちゃめのやつ、小鉢とかで攻めていくっていう。なるほどな。そうか、でも美味しいの食べたら癒されますよね。そうです、そうです。こんだけね、喋ってるのに、なんか写真出てこないんだ。全然ね。ね、白子ポン酢とか別10代の人見たらイメージできないと思いますけどね。美味しそうです。美味しいの食べてね、はい、ちょっともうすっきりしてみてはいかがでしょうか。いちごコッペパンさん、参考になりましたか。お試しください。はい、さあ続いてこちらのメッセージでございます。ぎまぎまぎまちゃんからいただきました。誕生日の日に会社のみんながそわそわしていたので、うん、何かサプライズでも用意してくれるのかと、こちらもそわそわしていたら帰りまで何も起こりませんでした。誰も悪くないんですが、もんもんとしました。あ、ぎまぎま、ちょっと確かに、ちょうどね、うん、ちょうど僕が誕生日なんですよ。あ、そっか。あ、僕が送ったわけではないですよね。でもギマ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 さんですもんね。俺今日なんかあるんかな。今日当日なんですよ。当日が木曜日に当たってるんですよ。あ、本当だ。大事な日なのに。ちょっと、
何もでなんか別に何もないし、逆に楽屋でも何も会話もないし、みゆさんこのギマギマギマちゃんから来たメッセージに答えるなんか癒しのなんかありますか、はいはい、私はこういう時に癒されたいなっていう時には、うん、夜中の0時に、まあ、翌日から頑張ろうと思って気分を変えるハッピーな曲をかけて聴いてます、逆にね、はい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 、こんな曲なんですけど、すごいこだわり、何の曲かかりますかね、午前0時を過ぎたら振りだって自分で振ったの初めてじゃないですか。自分で振ったって俺送ってないからね。ですよね。でもしっかりサーネさんおめでとうございます。とございます。なんと今日はですね、はい、サーネさん40歳のハッピーバースデーでございます。おめでとうございます。40歳になっての一言お願いいたします。そうですね。の一言、はい、なんか抱負とか、いやよかった、本当俺もう何もないのかなと、いやそんなことないですよ、子供たちに誕生日木曜日に当たってるよしかますよみたいななんかも言ってたの、朝からディレクターが内緒にしててねってちゃんと LINE 来たんですか、内緒余計きついな、きつい、ちょ一口食べ、あの食べてみてもらえますか、はいはい、嬉しい、おいしそう、いちごたっぷりじゃないですか、いいサネさん40歳の初めての一口ケーキ、うん、どうですか誕生ケーキ、よろしい、よろしい、おめでとうございます、よろしい、嬉しい、はい、以上緊急企画サーネさんのサプライズで癒し上げ合うのコーナーでした、あ、これもダメだったの、癒されました、大成功、なんか変なアンケートいっぱい書いたんだけど、なんか癒されるけど、ね、俺電子細かく俺がだけこのうずらベーコンな、おわなんとか、いやいや癒される食べ物とか、うん、癒される曲とか、あのちゃんと来てましたアンケート、このためでした、このためでした、はい、サーネさんおめでとうございます、ありがとうございます、やった本当ありがとうございます、いい年になりますように、はい